ゆりはいいね。じゃあ皆さん、冬だ。お元気ですか？今日のアレンジ見ると多分元気になると思います。今日のアレンジメントは愛想がいいアレンジになります。器とこちらのスポンジ1/3、これがなるべく立った状態じゃなくて寝かせた状態でいっぱい動かないように下まで入ります。ちょっと色がわからないように、またこのパウダー、フォームのパウダーあります。今乾いてるんですけれども、お水入っちゃうとまあ硬くはならないんですけども、ベタベタするけども、ちょっと見た感じでは先ほどより綺麗だと思います。レインボーフォームという名前です。今日何作るでしょうか？今日作るものはこちらにあるハートです。そのハートの作り方ぜひ覚えてほしいです。とりあえず棒、生じゃないとダメというのは見て、曲がる、乾いたものはできません。とりあえず真ん中に2本ギュッさせます。左並びの一番左、これをよく見て刺して、ちょっと浅いじゃなくて結構下までギュッに入れてください。ギュッに入ります。1、2、3、4本あります。できたら左のものは、私の左、皆さんの右はここでつなぎます。はい、よろしいですか？ここを螺旋として、こういうように一緒に入ります。で今度は反対側、はい、一緒にゆっくり、生だからゆっくりしないと折りますよ。はい、こちらの絵のものはサンゴミジキって言うんです。はい、大事なところが真ん中、あんまり上が縛ると円形の形になります。なるべく真ん中分かれてほしいですけども、私よく使うのは結束バンド、早いし、ここで縛ります。ペーパーワイヤー、この中でワイヤー入ってる、ワイヤーの周りペーパー巻いてある、これも使うことができる。一本ずつ切ると時間かかる、長さに調整すると1本か2本、3本の指をこれように、で一発で切ると同じ長さすぐ4本5本もできる。よろしいですか？これを例えばこういうように結束バンドの代わりに裸ワイヤーよりちょっと紙に巻いてあるものが多分の方がいい、滑りにくい、または見た目も綺麗、でも結束よりちょっと時間かかる。これを少し増やすこともできる。もう少し入ります。同じワイヤーもう一回使えるんですね。何できましたでしょうか？ハートです。簡単できました。ハートに合わせる花材はやっぱりたくさんは難しいかもしれないけど、何が必要というと柔らかいもの。ここはマルルスカス、はい、
それも見てゆっくりで、ハートにちょっと合わせて、できる。もう一つの花材はよく日本でも人気あるんですが、アイビーです。アイビーは中に刺して、で見てゆっくり、1、2。これはワイヤーとか止めなくても、多分そのままうまくいけば間に挟むことはできると思います。こういうような土台ができました。どこから見ても綺麗です。母の日でも、もちろんバレンタインとかワイヤーいろいろ使えるんですけども、例えばじゃあカーネーション1、2、3。とお母さん喜ぶようにタランゴ、ちょっと咲いてる一輪切ります。長さそれ以上短く切れないで、ちゃんと深くさせられるように、足元2番目も切ります。反対側まだつぼみ切れるも、これから開きます。と最後に、これ以上するとやっぱりちょっと刺しにくいだと思います。まだ柔らかいし、こういうように咲いてる花とこれから楽しく咲くようなユリもあります。お母さんありがとう。お母さん感謝します。好きです。このアレンジを持ってきたら、多分お母さんよく理解できると思います。これ見るとユリはいいね。